戦いに勝利した樹であったが、農民のことなど考える余地はないという毛利元就の言葉に深く傷つき、しばらく立ち直ることができなかった。しかし悪い侍は全て倒すという決意をもう一度奮い立たせ、次に伊達政宗と対峙するため擦り上げ原へと向かったのであった。なんでオラたちをいじめるだか、いじめられて当然なんだべか。オラたちだって同じ人間だ。足りなかったもの。大丈夫かい、ツキちゃん。なんだか辛そうだべ。すぐ農民たちを村へ戻せ。
処罰なきを俺が政宗様に頼んでやる。そんな手には乗らねえだ。様の前だ。しっかりやれ。てめえの相手はこの片倉小十郎だぜ。小次郎
でも不安ね。オラたち戦い続けにゃなんねえだか。仲良くかみ切れ。
政宗様、この小十郎がお供いたします。オーケー、気合入れてついてこいよ。お前、名はないんだ。時は夢を思い出せ。でかい夢だ。そうすりゃ必ず勝てる。ほら。